しきちゃん、はい、うん、ね、今年1本目の撮影です、はい、今年のしきちゃんの目標は腹筋はあります。腹筋腹筋はあります。ね、腹筋ね、うん、何チャンネルだろう、しきちゃん、これ目指すゴールは何だっけ。妊娠です。妊娠だよね、うん、妊娠より腹筋の方が大切。妊娠の前に腹筋は特に。おお、ほんまあ、まあいいやってね。そうですね、今年1本目なんですけども、これまあお正月明けっていうところでね、やっぱり体がちょっとなまってる方も多いかなっていうふうに思うんですけども、やっぱりね、日々の積み重ねが大切なんで、そこら辺ね、ちょっとしっかりと、皆さんね、やっていただければなというふうに思います。またですね、こうしかしやっぱりお正月で寝るよね、基本的に。よく寝ました。よく寝るよね。本当、泉先生もそれこそもう冬眠してるのかって思うぐらいずっと寝てたわけなんですけど、ある種こうデジタルデトックスって言ってね、この情報を頭に入れないような時間って大切にしながらちょっとやってたわけなんですけども、こう姿勢ですよ、こうちょっと一回皆さん考えてみましょう。子宮というものの構造を考えていただくとですね、こう姿勢とかって、例えば泉先生非常に普段から姿勢がいいわけなんですけども、こうなんかね、寝てどうでしょう、皆さんお正月とかくつろいでる時とかって、普通仕事してる時皆さんビシッとしたフォームで仕事をしてるね、なんかやってるっていうような状況だと思うんですけども、これがこうだらんとした時ですよね。だらんとした時にどうなるかっていうふうに考えていただきたいんですですね。で、子宮ってやつはですよ、子宮ちゃん前も話したんですけど、こう子宮、伊豆先生の体がじゃあ子宮のこの真ん中だと思ってくださいね、赤ちゃんを授かる部分だと思ってくださって、左右にこうなってますよね。イメージ的にこうだというふうに思うんですけども、これが実は前の動画でもやったんですけども、こうじゃないんですよ。こういう式典イメージもうないよね、うん、ないよね。こうじゃなくてこうなってるって感じ。 OK、 見えてる、うんうん、こうなってるんですよ。実はこんな感じになっていて、例えばですよ、これがね、子宮口屈ですね。子宮口屈ってなってくると、こうこのままこうなるわけなんですよ。わかります？皆さんですよね。で、座り方的にも皆さん普通にこうなんか骨盤を立てて座るっていう状況と、例えばこう丸めてソファーとかに座るような状況って話になってくると、やっぱり子宮自体っていうものがこう後屈してるって子宮じゃイメージ湧く？湧いてる。湧いてる。大丈夫？本当？まあ、聞いてないでしょ、絶対。聞いてるよ。湧いてる。こう湧いてる。後屈していくと、そうなんですよ、こういう感じ、見えてる？ここの部分がこう、こうなる。こんな座り方するんじゃないですか、みんな、うん、ね、油断してるとみんなこういう風になって、この方が楽だったりするんですけども、こうなってくると子宮自体がこう後屈しちゃって、後屈しちゃって、この卵管あるじゃないですか、うん、卵管が後ろにある卵管っていうものがね、こうなんかピチャッと潰されるんですよ、変な話ですよね。で、内臓も落っこちるので、もう子宮卵巣というものがもうピチャッと潰されて、しかも卵管も潰されたような状況になってくると、やっぱりなかなか妊娠迎えないんじゃないのかなというふうに思っています。なんかまあイメージ的に言うと、こんな感じでね、子宮卵巣があって、卵管が、なんか、こんな感じ、こんな感じ、ね。これで、前で、子宮ちゃん。うん、前で、後ろっていう感じで言うと、これがさ、後屈していくと、わかるかな、ここら辺の部分のこの圧がかかるじゃないですか。ね、子宮自体の圧がかかっていて、この卵管が分かる、こうなんか窮屈になると分かる、うん、うんうん、っていうところなんですよ。で、前の動画、それこそ経血の質みたいなところでね、なんか黒いものが出てくるよとか、なんかいろいろやったと思うんですけども、そこの部分で考えていくと、例えばここでこう生理の時って、出血するのこっち側だけじゃないんですよね。わかる？皆さんね、変な話、牛さんのとかっていうところで獣医さん聞いてみると、こっちから出んだよ、でこっちからも出んだよっていう感じですよね。でなっていくと、ここの部分ってね、この圧力かかって、すきちゃん、血がたまるイメージ湧く？骨盤の中でここの部分って卵管の周りに血液どうしてもたまりやすくなってくるんですよね。で、
前の動画でもやりましたけども、こう古い血っていうのは溜まって処理しきれないと、圧力こうなんかこの状態だと溜まりまくってると処理するの大変なのイメージ湧く、うん、古い血ね、本来だとそういう白血球とかそういうものがいい感じで処理してくれるものがね、処理してくれなくなってくると、でこのなんかベタベタしてるのイメージ湧きますかね、皆さんね、ベタベタしてて、そういう黒い血みたいなのがなってくると、それこそここら辺卵巣もこの中にあるし、この卵管もここにあるしですよね、って考えていくと、ここら辺の部分っていうのはこうなんか接着剤みたいなのでひっついちゃって動けなくなっちゃうよね。卵管動けなくなるし、卵巣自体はそういう古い鉄、黒くなってるってことは古い鉄なわけですよね。なので酸化ストレスっていう感じ、接着剤ですね。接着されて、酸化ストレス、このこうダブルパンチだよね。動きが悪くなっちゃって自然妊娠すごくしづらくなるし、酸化ストレスで卵の質も落ちるしっていうような状況が皆さん起きてしまうんですよね。で、お正月明けね、やっぱりどうしてもゆっくりする時間が長かったと思います。これまたね、座り方とかみたいなのもね、やっぱりこうだらんとすることが多かったというふうに思いますんでね、そこの部分ちょっとしっかりと皆さんこういう意味を持ってね、骨盤をしっかり立てるっていうような状況で、暮らしていただけると、やっぱりね、すごくゴールに実は近づくんじゃないのかなというふうに思いますですね。どう思うこれ、うん、怖くね、怖いね、怖いですよ。この黒いのが溜まっていくイメージ皆さんいてください。こういうだらんとしたね座り方だと黒いのが溜まってて、卵の質も悪くなるし、ね、卵管が接着されてしまって、このブラックに接着されてしまって、卵管もこう卵取り行きづらくなるっていうようなイメージですね。じゃあしきちゃん、こう1個クイズ出すけど、卵巣がさ、このブラックにやられた時のさ名前ってさ知ってる？卵巣がブラックにやられた時の名前、うん、知ってる？聞いたことある、ね、話してるよね、話してるよね。これ卵巣脳腫とかっていう言い方しますよね。チョコレート脳胞なんていう言い方したりすると思うんですけども、卵巣の部分にこう膿が溜まって、こう本当にすごく卵の質が悪くなるっていうところね、ある種こう一つのなんか可能性というかね、こういうこの座り方っていう一つね積み重ねることによって、やっぱり改善できる、ね、人もたくさんいらっしゃるというふうに思いますしね、なんかそんなイメージでいてくださいですね。新年一発目ね、またこのブラック経血の話をさせていただきました。